妄想竹の野焼きをします。丁寧に使えば妄想竹っていうのは捨てるところはほとんどないんですけどね、竹ぼうきに使う笹、これを取った竿の部分はちゃんと竿として使うんですが、枝のない太い部分は竹炭にも、それからトンネルのね支柱なんかにも使えるんですけど、枝のついてる太い部分、ここはやっぱりね、私には使い道がないので、全部燃やします。ちなみにこれ、一昨年取った竹ぼうき用の笹です。もう今年の分も取れるので、古くなったので燃やしたいと思います。これを焚き付けに使います。
風だからこっちに。よし。